どうも、チョコクッキーだニー,にゃーそれでは、今日も楽しく配信してまいります。今日は、歌田ヒカルメドレー最終日のピンクブラッドという歌を歌っていき、にゃいと思います。ピンクブラッドは、アニメ、不滅のあなたの、ね、という主題歌に起用されました。それでは、歌います。どうぞ ビッグ・ブラーツ、ビッグ・ブラーツ、ビッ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 ブラーツ、誰にも見せなくても綺麗なものは綺麗 もう知ってるから誰にも聞かなくても綺麗なものは綺麗もう言ってるから他人の標準も場の空気も上等な小説も もう十分読んだわあたしの価値がわからないような人に大事にされても無駄自分のためにならないような努力はやめた方がいいわ誰にも見せなくても綺麗なものは綺麗 もう知ってるから誰にも聞かなくても綺麗なものは綺麗もう言ってるから傷つけられても自分のせいにしちゃう癖せかっこ悪いからやめあなたの部屋に 歩きながら床に何個も落ちる涙自分の価値もわからないような子供のままじゃいられないわ心の穴を埋める何か失うことを 恐れないわ自分のことを癒せるのは自分だけだと気づいたからサイコロ振って出た数進め終わりの見えない道だって後悔なんて 聞こなすだけ思い出に変わるその日までサイコロ振って一回休め周りは気にしないで OK 大ざなんて座ってらんね 「自分で選んだ椅子じゃないきゃダメ」それでは終わるにゃんバイバイにゃん